はいどうもこんにちは、裏切りマンキーコングです。はい、というわけで本日もスプラトゥーンの動画を撮っていきたいと思います。今、はい、ガチホコが、はいはい、来てるので、まあ寿司技を今日は使っていこうと思ってますが、うん、なるほど。まあ前回ね、うん、まあ赤ザップ使って、うんうん、まあ今回はまあ同じシューター系ではあるけども、うん、まあ寿司わさびちょっと使ってね行こうかなと思いますよ。はいはいはい、まあでももう何度もね使ってきてる、うん、もう相棒と化してる武器ですから。そうだね、うん、まあ2が出るまでにねもうちょっとめでてあげて。そう、うん、2にもまあ全部2あると思うけども、はいはいはい、まあ寿司は絶対強いからね。そうだね、うん、うん、それも加味してまたやっていきましょうということで、うん、いきましょうか。さあタチウオ、はい、うーん、さあここのタチウオノックアウト狙うにはチームワークが必要ですよ。あ、チャージャーリッターで、こっちも寿司寿司、あっちも寿司寿司、いっぱいありますね寿司が。まあ寿司は安定する武器ではありますので、どんな風な活躍が見れるで、ヒヤリ持って、危ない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 。おー、さあそして中心から正面から入っていって、後ろ姿が見えている、その後ろに連なってましたね。さあしかしセンサーがついたので味方は動きやすかった。2枚引いてるからね、俺と一緒にもう1枚いってたら今熱かったんだけどね。はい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 、はい、ちょっとやっぱ最初に様子見をするっていうのが結構ね立ち用ではよく見られる状況ですけども、先手必勝なのは今ので上に上がったって見られたんで。おお、うわー、いいね、危ねえ、ナイス、よかった。そして相手に落ちだが、なんか撃たれてる、どこだ、諦めたか。3落ち相手、さあ持ってくれてる、さあミサイルの先行が見えてたので悪いんだけども、62、むずい。行けるとこが一箇所だけあるんだ。さあここ奪って、ナイしてる、ナイしてる、ナイしてる、じゃあじゃあめっちゃいける。 OK、 6、ここ大事、ここで割るの大事。ああ、行っちゃった一人。一人行っちゃったね。あのここは飛び降りてたね、勝たなきゃーっつって。いやー素晴らしかった今のは。久々になんかちゃんと立ち用のカード見たかもしれないな。なんか今の綺麗だったね。味方も持ってきてくれて、あーよかったよかった、あら、うん、素晴らしいです。おお、まずはアロワナ、アロワナモール、あー、アロワナで、まあね、エリアじゃなくここのわさびようで、うん、オッケー。まあやっぱわさびとかになるとね、その武器の偏りっていう部分でそれをわさびが修正できるほどのバランス力を持っているので、かなりいい編成に見えてきますね。さあ、おー、ありがて、うん、左上にね、いいよ、見てくれてる。さあ左が、おお、投げといて、さあ2落ちで1落ち、一応見ておいて、ああ、いいですね、ナイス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 、めちゃめちゃいってる、はう、うん、ナイスだね、いいよ、ここまで行って持っちゃうね。さあ、特製物はダイナモのみ、まっ、はい、ジャングルには不気味なヘビ、危ない、グワー、うわ、ナイス、あもー、あもう俺、あはは、倒してるね、ありがとう。さあ、まだまだチャンスは終わらないよ、しかもこの捨てジャンですよ、飛ぶね、だいぶ鋭角。さあバレバレだけども、バレバレのとこで、おお、おギリギリって、あかんかったか、わざわざ行くのがなかなかね相手にとってはいやらしい時がある。さあ下がらざるをえん、あれはナイス、おお、すごい、まあゴルフみたいだな、ああ、危ない。さあダイナモを後ろに下げといて、あそこにいるなら怖くないですよ、いいねー、やっぱりこう、あ、気
生娘みたいな声出たな今。あんな儚い声出るんだ。さあ倒しはでも止めてはいるんですけども、ナイスキル、ナイスだね。いいよ、置いて、よっていい落ちでしょ。はいはいはい、またチャンスですよ。ただあれ持っても進まねえんじゃねえかな、進むのか、あいいね、めっちゃ進んでる。わあいいっすね。ふぅ、やっぱダイナモはどこからでも捉えられちゃうのか。いいね、あーやられてるね。確かに残ってないね。さあでもチャーが引いてしっかりそこに味方が通る。素晴らしい、この形、うんうんうん、こういうなんていうんですかね、ランドマークとして、おお見てくれるのはありがたい。上から降り注ぐ寿司の雨、夢の世界ですね。おーいいよ。あれは逃げらんない。さあ終わりましょう。終わったら左見てくれてる。あとは奥を、どこで死んだ。ああダイナモ倒して、後ろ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 見てくれると最高。あっよっ、おーいいね、でも27、オッケーオッケー、もうちょいですよ、どんどん進めて、割れると最高、割れると最高。あー惜しい。さあチャージャーがだいぶ前に生きてくれてる。このチャージャーも割った方がこう強いんだよね。はいはいはい、割っちゃったけど、先に割るっていう行動ができるってでかい。あそこ割ったら相当強いけどね今の。そうだね、あの坂濡れるもんね、あの最後の坂、あそこが濡れたらねグッと登れるんですけども。いいよ、スプラッシュボムが転がっていくので、ここのアロワナの真ん中から投げ込むのはなかなかいやらしい。さあ後ろ音で先生、うぅチェリー、あらら、ナイスチェリーだ ね、ナイチェ。これは中段チェリーして、あー来たね、だいぶ、あらららとりあえずここに止めたい。あーいいね、ルパン感出ましたけども、登っていくよ、上から撃って、あー危ねー、ナイスですよ、そういうの割っちゃえばいいよ、割っちゃえばいいね。3落ち、彼だけ、彼ももう逃げ場がないです。あのステジャン勢をね全員やって、ナイスナイス。さあ多分後ろにいるんだよねこれ、うん、頑張ってきてね。ちゃんと迎え撃つ、なんか飛んだね。おおいいね、ナイスヒット。さあ登って、さあ残り10秒、もうこれはね TB ですよ。あ今のでダメ入ったからバレたな、戻るか、ペペッと戻ましたね、まあ、わざわざ行く必要ないから、そうですね、真ん中で止めればいい。なおかつもうちょっとでスペシャルも溜まっちゃうので無理くり止めることも可能。このね相手が持ってる間、る、ね、あいいね、スペシャルがね溜まってしまうのがねこのねスプラトゥーンの難しいところなんですよね。持ち続けていると相手はすごい勇敢な絵だったね。さあ当てれるか、おお、ナイスパショ、ナイスパ、ナイスパ、いいスパショでしたね今のは。いやーステジャンをがっつり止めたね、ステジャンで飛んできたのみんな倒したね、先の方で、あらでかかったな、いい試合でした。どんな感じ、うん、おいい、もういいです、これはおぉ、タチウオでございますね。やっぱり、ノックアウト。そして、相手を抑え込む分類。ん？何？なんで？バンド。あ、バンドって言った。バンド、小気味よく。さあ、相手もでもね、簡単にはいかないのと、弁当だったので、あ、なんか弁当か。こっちも弁当なんで、センサーは飛び交いそうですね。あー、マジか。うわべ。倒せないか、今の。持ってきて、割っておきたい。沸きました、割りましたね。左入り、いい、いけるね。で、持って、もう、いけるか。いたね。さあ、結構倒したんですけども、有利状況は作れず。ああ、まずいね。これまずいね。状況良くないね。これは知るか。いいよ。
ああ、いいね、オッケー、やっと割ればいい。さあ3落ち、ここはもちゃう、もああ、1人チャージだった、ちゃう、打っちゃう、俺より先に行ってほしいんだよ。ああ、もう一歩前でね、うん、道を開けるということができると、スクイックリンか今の、はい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 、スクイックリンの第1ね、投げて投げて、いいね、おお、当てて、おお、割れ割れない合戦、そして最後にダメ押しメガホン、さあ右から入って見ます、ここでグッと入れば、あー、センサー、いいタイミングで、あ、上にいたか、まだ、くそいいセンサーだったが先に打ちたかったね、ここに隠れてない、いないか、うん、さあ上がって、あー、上で割られてしまう、あ、なんだなんだなんだ、くそ、ごはあー、トルネのタイミングを見せたし、あー、よくない、プレイがよくない、今日はプレイよくない、今回は、さあ今回のプレイはよくないらしいが、いいねー、おい、すごい速度で割ったね、大王か、大王だ、うん、わあ、あー、なんか置いてある、2枚いる、割れ、そこ割れ割れ、あー、割れないか、さすがにきついか、割れる割れる、あー、割られたか、あー、落とされされたか、たな、されたな、うん、そう、あ、ゼロ落ち、でもゼロ落ちってことは、もう道作り、あれあれあれ、クラフトしましょう、クラフト打ちまくって、残って、待って、うわー、いいっすね、男のタイマン、いやいや、全然お前が有利だよ何なんか、いやでも相手高かったからね、男同士のみたいになってるけど、寿司対スクイックリンでしょ今そりゃダメよ、入れてもうな、絶対死なないと思ってたから1対1 違う違う違う、だったらあっちの方がちょっと 1.5 ぐらいで今ああ、もう、さあでも今のところカウントはかなり勝ってますので、ここは冷静にいきたいですね。さあしかも相手は落とさずにこの頃に及んで、ちょっと、あ、落ちた、ちょっかい出してから落とすですね。俺が打てちゃう、あ、降りた、あ、いいですね、あ、全落ち、これあったんじゃねえかな、トルネ、誰か降りてきたやつ釣れた、釣れたな、今のトルネは釣れたね、あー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 、4か、あー、怖がってるあれ、下降りた、下降りた、あー、しかも持ってる、くそー、あ、持ってんのか、惜しかったな今、せっかく釣ったのにな、そっか、あそこだけは無防備だもんな、落ちてる瞬間はね、うん、トルネとメガホン避けれないからね、はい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 、意外とじゃあタッチ王みたいに初手降りるの前提みたいなところだと走りやすかったです、降りるとこに置いとくのいいよ結構、うん、あ、センサー、センサーで、よし、くしゃみする理由が余裕があるぐらいね、ノックアウトだからこれ、いやそうだ、そうよ、ギリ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 ノックアウトしますからね、いやいいね、あのトルネはいいっすね、ああいうのができる、あれ気持ちいいね、ああいうのができる状況まで持ってけんのがでかいね、いや素晴らしい、はい、というわけで、はい、寿司技で歩行をやってみましたけども、うん、アロワナとタチオどうでした、うん、楽しかったまあまあそんぐらいの感想だよね。でも別になんか攻略動画とかでもないし。もうね、何度もやってますからね。うん、まあでも2でも使いやすい武器っていうことで。間違いなく。はいはいはい。まああの、主になる武器であるとは思うから。ね、これを、
その主軸にいろんな武器絶対調整してるはずだから、はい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 、はい、まあだから今のうちに練習もできるしということで、うん、はいはいはい、まあ寿司技はねどの時代でもどのルールでもおすすめ武器ということで、うん、でもね武器に迷ってる方は使ってみてください。はい、というわけでここまで見てくださってありがとうございました。コメントや評価ボタンのクリックもお待ちしてますのでぜひともお願いします。というわけでまたお会いしましょう。さよなら。